じゃあ、こここれかかららバイトだからあたしはここでみんなまたねあ今日カフェのバイトの日かじゃあまたきちゃんバイト頑張ってねバイバイにしても今日のきやけにテンション高かったねもしかして 何かかいいことあったのかな晩ご飯に好きなものが出るとかそれなら私たちに言うでしょうよく小学生みたいに「今日は夜ハンバーグなんだ」とか言ってくるしそれもそっかそれじゃあ何だろうねうーん何だろうま元気な分にはいいかそれじゃあ私は楽器やよるから。 私も買い物して帰るからここでまたねいちかちゃんうんまた明日あさきがあんなにはしゃいでたのはみんなと一緒にいられるのが嬉しいからかないっちゃん 今日はわざわざお見舞いに来てくれて本当にありがとうううん、うん、むしろあんまり来られなくてごめんね全然だよここまで来るの新幹線使っても2時間かかるし交通費もすごいかかっちゃうんだもんそんなに何回も来てくれたら悪いなって思っちゃうしおほなちゃんとしほちゃんの都合が合わなかったのは残念だけど 私みんなと遊ぶためにも頑張って直すねうん待ってるよ咲それじゃあまた来るねうんまたねああ、駅で買える桃モモドールってお菓子おすすめだよとってもおいしいんだお土産に買ってってね バイバイいっちゃんさっきずっとみんなと一緒にいたかったんだもんねこうやってみんなで一緒にバンドをやれるようになって本当によかったお疲れ様でしたー よろしこはい、お願いします。はーい、よろしくお願いします。<laughs> スケジュール帳予定がいっぱい。バンドもして部活もしてバイトもして青春してるって感じ。でも。 みんなに会いたいなもっと一緒にいたいなんなんだろうこのポスター昨日まではなかったよね天文台一般開放家族や友達と星を見てみようこれだみんなで天文台すごく青春っぽい 世界でも綺麗な星いいっぱい見てるけど、やっぱりこっちでも見たいもんね天文台の場所はあここって近くにおしゃれな通りがある駅だそれなら昼は買い物してみんなでランチしてそうだこの前雑誌で見たスイーツも食べようっとあ行ってみたかった美術館もあるんだったうーん。 全部いけるかなうん全部行いこう思い出いっぱい作っちゃおうそれでたくさん遊んだら夜は天文台で星を見てうん絶対楽しいよーしみんなにも予定確認しなくっちゃみんなと一緒にいっぱい遊びたいな